お待たせいたしました。名札大祭オープニングを飾ります市川明弘様とご一門様による哀愁と力強い音色の美しさを追求した津軽三味線、どうぞ拍手でお迎えください。Thank you.
と話していました。13回15回お世話になってますね。15回くらい15年連続でお世話になっているようなのです。で、私たちももうね、そろそろ飽きられないように頑張りたいと思って曲を変えてみたりしておりますが、皆様と一緒に楽しめたらいいなって今年もやってまいりました。で、一番最初に、皆様にお届けをいたしました飛翔の響き。そして今日はですね、西房ゆいとくゆう子なんですけれども、社会人何年生？社会人5年生になっちゃった。大学を卒業して社会人5年生になりました。彼女に最初はですね、津軽の代表曲、津軽のジョンカラ節を歌っていただきました。なんと彼女、5月の最後の週ですね、能登麦屋節全国大会というのがこの輪島市文化会館で行われた時のチャンピオンです。何度も挑戦して今年も頑張っていただけるようにと思ったら、今年いただくことができました。本当にいろいろな場所にこうやって出させていただいて、皆様のおかげでいただくことができました。たくさんの賞金もいただきましたね。はい、私も少しいただけました。よかったでございます。はい、で昨日はですね、津軽三味線の全国大会というのが名古屋で行われましたね。はい、で市川昭弘先生が、お連れしたお弟子さん何人も、入賞はされております。そして向こうにいらっしゃる市川春さん、晴れると書いて春さんとお呼びいたします。春さん入賞おめでとうございます。そのうち先生を差し置いてテレビなんかに出ちゃったりして、ああありえますね。というように、今日は、いろいろな、やはり三味線習ってたり歌を習ってたりするといろいろなコンクールがありまして、やはりそういうところに目標に向かっていって、そして今皆様がこうやって見ていただけるこういう場に立たせていただくのが常日頃の練習じゃないかと思います。そうですね。それでは次何でしたっけ。はい、津軽にはたくさんの民謡がございます。私にも歌わせてください。津軽のあいや節聴いてください。はい、
三味線バトル、どうぞ。はい。いいとこがありましたら大きな拍手をお願いいたします。拍手があると長く弾きますので、拍手がないとすぐ終わるそうですから、はい。
年もまた来ますのでよろしくお願いします。はい、それでは、はい、そうですね、先ほどあの係の方からあの来年もというお声をいただいてちょっと嬉しくなりましたね。はい、はい、それでは皆様と一緒に楽しみたいと思います。お囃子を入れれるところがあったら皆様一緒に口ずさんでみてください。それではですね、3曲目どれにて、まず1曲目はゆいさん何でしたか。花笠音頭です。そうですね、はい、そして2曲目は安室川音頭です。はい、3曲目はソーラン節です。そうですね、じゃあその3曲をメドレーにてお届けいたします。はい、楽しみましょう。ですが、はい、輪島市さんは何でしょうか。あの各市町村で何かこの芸事というか芸術というか何かありますよね。輪島市さん何かご存知ですか。知らないな。分からない。え、ご神道太鼓さんですか。輪島市さん何だろう、太鼓かな。なんか各市町村でどういう芸能をするかっていう何かそういうのがありまして、で私たち、え、例えば津幡町だったら民謡なんですね。でその民謡で、そうですね、この
今年優勝したということで、この西房ゆいとか妹の西房亜美とか、あと有名なこの市川明宏とか、鈴で出身の香山先生とか、皆さんゲストで出られますよね。で、各県外からのたくさんのお客様も出られますよね、はい、それが11月の12日、津幡町シグナスで行われます。なんでこんな宣伝しんなん私ねそういうこともありまして、その今年のその10月から11月にかけての、国民文化祭ということで、各市町村で今プレイイベント前もってもう宣伝しますっていう、そういうイベントがたくさんあるはずです。なのでこの辺は何でしょうか。知らないですね。聞いてないです。勉強不足でした、すみません。もうちょっと勉強してから来ればよかった。香川あります？香川例えば何ですか？はい、山中、阿波津、片山津、それは何がありますか？はい、お池？お池って何ですか？オーケストラアンサンブル金沢じゃないの？ OAK じゃないの？ OEK？ そういうのがあるんですって。各市町村にそのなんていうか、その芸術的なね、いろいろなものが取り入れられてて、こと笛、はい、その地域で、はい、地区事務所が違ったので、でも輪島市さんやっぱり太鼓が盛んだから太鼓なのかな。まあ後で議長さんにでもお電話して聞いておきましょうか市長さんにお電話でもして聞いてみましょうか。そうですね、はい。それでは北国の響きですか。そうですね、はい、大丈夫です、はい。秋広会にはですね、オリジナルの曲がございまして、北国の響きという曲が、闘争心が湧いてくるような津軽三味線、これでもかこれでもかといったような曲になっております。でこの曲を、コンクールで出場したところ優勝しております。聴いてください。
ございます。私お弟子さんとか連れてですね、毎年5月の最後の日曜日にコンクールに行きます。そうすると和島市さんとか係の方にもっともっとたくさんの出場者を呼んできてくださいって言われます。で地元の方が少ないって言われるので、地元の方上手な方たくさんいるはずなので、皆さんチャレンジしてください。これ毎回誘って来てくださいって言われてます。行きましょう、はい、楽しいですね。何がどうしたって賞金がすごくいいですよここ大事なところです。はい、私たちそれ一番の目的に行ってますのではい、楽しいですね。それではですね、お時間もそろそろ迫ってまいりました。結びの曲といたしまして、北海道歌定番となっておりますが、皆様がえんやーこーらやーどっこいじゃんじゃんこーらやーって言ってくださると、すごい私たちも楽しいです。では皆さんよろしくお願いします。はい、また来年も呼んでください。今日はありがとうございました。